おはよう。おはよう。おはようございます。守くん。今日は何時まで起きてるんだ？今日は、もう行けるとこまで行こうと思いますけど、なんかありますか今日？行くぞ、キャバクラだ。キャバ…見ろ、セックソン。キャバクラ…あー、マスロ先輩まずい。22時までだ。違う、22時からだ。あ、22時から、危ない。あ、22時からオープン。目が泳いでるぞ、落ち着け、冷静に見ろ。22時からだ。僕、なんか今日久々の出勤で、このフラッチなことをやっていいんでしょうか。隊長も行く。いや、隊長も俺と隊長と野村くんで行くんだよ。隊長は、初体持ちでも。隊長はいいんですか。隊長も行く。隊長が行くなら俺も行く。こちらはビップ席になりますので、これね、皆様どうぞお座りいただければと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。お好きな場所で。お兄ちゃん。巻いてる巻いてる。すごいピップだ。こう間開けて間開けて。ピアな。ありがとうございます。ピアな。おもろ。すごい。ご来店ありがとうございます。こちらの AQ ウイスキーの方配らせていただきます。ありがとうございます。アンコインを使用してしまうと永久に消えてしまうので、皆さん使わないように、使用だけはしないように。わかりました。注文した後はその額をキャストの子に渡せばいい。あ、そうです。私たちに渡さず、黒服には渡さずに、キャストの女の子に渡していただければと思います。はい、はい。真城様、多動どうぞ。ああ、すいません。真城、座っていただいて。真城、すいません。またメンツでいっか。いるわ、そこに。行きたい。どうもです。遊びに来てくれたんですね。そうです、前回ね、隊長、僕らはもうなんか挟んでもらいましょう。こんにちは。はい、どうも。ライブのツーショット撮ってもらって。なるほどですね。そうだったのですか。どうぞおかけになってください。今足が疲れちゃうので。ありがとうございます。よかったら名刺を作ってもらったので。名刺ですか。はい、ぜひお願いします。失礼します。私です。これが名刺の席なんかオーバーにしないといけないみたい。すごい、すごいです。いや、すごくいいですね。これでありがとうございます。いや、でもね、本当にね、いろいろ普段毎日曲を聴かせてもらって元気をたくさんもらってる。少しでもね、ちょっと応援の一環として。あー、本当ですか。そんなに聴いてくださってるのですね。いやいや、もちろん嬉しいです。レフトアンダー聞かれました。いや、もうレフトアンダー聞きましても毎日聞いてますし。嬉しいでしょう。この間チェキの時、マシュー先生いないから、あれーと思って慌ててウサギさん、ウシくんに、マシュー先生いなかったって言ったら、ウシくんが電話かけてくれて。ああ、いや、なんかね、ライブの後に、たくさんのね、やっぱファンの方が並んでたんで、もう、大変かなと思って。あ、気を使ってくださってたんですね。いやいや、勝手にこっちがね。ということでしょう。あ、そうだ、飲み物があるんですけれども。あ、はいはいはい。何か飲みたいもの、メニューってわかりますか。これはどれがおすすめですか。そうですね、本当、一応このビップは、はいはい、シャンパンタワーが注文できるんですけど、ちょっとこれ結構高いので。はいはい、そうだな。シャンパンタワーしたことありますか。シャンパンタワーしたことないです。わかりました、じゃあシャンパンタワーで、はい、お願いします。本当ですか。やっぱキャバクラするってことはあれですよね。やっぱ新しい体験をうさぎさんしたいんですよね。ああ、そうですよ。うさぎさん人生経験いっぱいしたくて。そうですよね。いろんな歌が歌えますもんね。海賊もありがとうございます、マシュー先生。いやいや、じゃあシャンパンタワー行きましょう。はい、うさぎさんのところシャンパンタワー1個入りました。いや、思ってたんですよ。やっぱうさぎさんがやっぱ新しい、やっぱレフトアンダーのように一歩成長するためにも、やっぱいろんな経験をするべきだと思ってて。ああ、
ありがとうございます。なんと。そうですよね。マシロ先生とがっつりここまでしっかりお話ししたことないから、うさぎさんも緊張するでしょ。いやいや、そんなそんな。いやでも本当にね、あのバイオレットフィズで一目見た時から、ね、スピカーという曲の歌詞がすごい刺さって。そうなのですか、スピカー。はい、やっぱあの憧れてた理想のね姿になれなくても頑張りたいとか、やっぱすごい好きなんですよ。なるほど、なるほど。不思議さんが明明標本さんの曲に心打たれながら歌ってるでしょ。まあ全部いいですからね、本当に。長いやつとってもいいです。特にお気に入りのスピカですか。竹丸様、お待たせいたしました。そうですね、まあ、でも、あの透明標本さんの曲に、うさぎさんが歌ってる曲に、すべてを通して一つテーマがあるんです、実は。こちら、全部を通してテーマですか。220万アンコインとなりますので、はい、それがね、はいはい、自分を許すっていうテーマなんですよ。自分を許すですか。はいです、自分を許すってテーマを頭に浮かべながらまた聞いてみてほしいでしょ。わかりました。つい最近もね、はいはいはい、ちょっと自分を許していいのかなっていう悩みとかもちょっとあって。え、うん、そうなのですか。そうですね。なるほど。だから自分を許せるようにも、うさぎさんの曲がすごい刺さって聴いてるのかもしれません。見えた方が確かに。そうなのですか、お役に立ててるってことですか。なかなか前はなんかボートレース。いや、もちろん、もうどんだけ助けられたか。ないですよね。いやいや、皆様ありがとうございます。お時間が残り3分ほどとの残り3分。うさぎさん、このドリンク下の2つって飲んだことあります？見たこと。アンブリシャールとアン13世ですか。ああ、アンブ、そっちですか。これ飲んだことないでしょ。え、そんなにいいんですか。いや、もう時間が。ああ、じゃあアンブリシャールでお願いします。じゃあアンブリシャールでお願いします。すごいでしょ。そりゃいろんな経験をやっぱりしてもらわないと。 ありがとうございましょう。え、こんなに、え、いいんですか、むしろ先生、そっからかんにならないですか。いやいや、そんな、推しから元気をもらうために働いてるんだ。何が見たことあって、何が見たことないのか、分かんなくなっちゃった。今日ね、うさぎさん初めての指名なの、はい、ありがとうございます。むしろ先生が、そうなんですか、みんな逆に、むしろ先生、今日はたくさんありがとうございます。うさぎさん、びっくりでしょう。いやいや、こちらこそ。これからもどうぞよろしくお願いします。パンパーン、お願いします。乾杯。ゴンゴンゴン、しみる。じゃあちょっとチェキ読みましょうね。はい、うさぎさんとましろ先生のチェキをお願いします。ブローンみたいになっちゃったやったじゃあお願いします。お願いしまーす。はい、チーズ。おー、ありがとうございます。もう時間ないんで、これはこれあげます。え、何かわかんないんで。こんなに、こんなにすごいでしょ、シャキシャ。いや、そんな、もう全部活動資金にやってください。ありがとうございます。とっても嬉しいです、マシロ先生。いやいや、でちょっと一個だけ悩みがあって、はいはい、やっぱ人生って挑戦していくもんですよね、うん、そうです、そうです。自分を許して挑戦していくものですよね。そうですよ、そうですよね。はい、何か、うさぎさんも新しい挑戦していくんですよね。うさぎさんも新しい挑戦だって、今が一番若いんですもの。確かに、わかりました。ありがとうございます。俺も頑張ります。新しい挑戦を。はい、頑張ってください。ありがとうございました。なんでよかったかな。もちろん、もう満足ですよ。本当ですか。すごいんですよ、はい、これ。嬉しいでしょう。もう何か悩んでることがあったら、うさぎさんでよければいつでも相談してください。内田さん、ありがとうございました。また奥さんの話聞かせてくださいね。ありがとうございます。いくらでも話したいです。こんなにたくさん応援してくださるんですから、お安いご用ですよ。わかりました、何か機会があれば。はい、ぜひです。ありがとうございます。
あれでしょ、真白先生なら大丈夫です。ありがとうございます。お気をつけて、はい、ありがとうございました。どんな風な形で挑戦しても応援します。バイバイ。はい、ゆきちゃんも頑張るです。俺も頑張ります。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では失礼します。お待たせしました。満足したか。満足しました。ありがとうございました。ありがとうね。いえいえ。はい、引き続き頑張って。自己紹介ください。どうだった？まあ奇跡ですね。自分を許して。今日はいろんな会話ができたな。濃すぎた。一つ言えることは全部良かった。今日の全部の出来事が背中を押してくれた。まあとは言った。晴れ晴れしい気持ちで体験をしよう。まあできるんだったら。できるかわかんないし。答えを出すのはその後かな。いやでも確かにいい話だな。俺が自分で言ったけど、手の届く範囲をみんなが救っていったら、みんな救えるかもな。